じゃあ案内するわね。 <laughs> よく来たなケンシロこココナキの死に場所だジャギレイとアイリはどこだ <laughs> ちゃんと生かしておいてやるぜレイアイリ 最高のショーの始まりだねそうだろうお前たち、うん、さあジャギさんパーティーと行こうじゃないかケンシロウを血祭りにあげちゃいないよまったく愉快なやるだぜおめえはよいいか そこから一歩も動くなよ一歩でも動けば人質を切り刻んじまうからななぜ人質を取るどうして己の剣だけで戦おうとしない憲法が全てじゃねえ要は勝てばいいどんな手を使おうがそれが全てなんだよ いいか、弟にたかが剣士のごときに俺様が負けるはずがねえ兄より優れた弟なぞ存在しねえってことをこの場で証明してやるぜ <laughs> 俺様の名を言ってみろ俺は真の北斗神拳伝承者ジョイ様だ Yeah! Yeah. 川の凄み昔の剣士郎ではないなな,なぜだなぜこうまで俺は今日まで無数の敵の血を流してきたその友達の血が俺を変えたもうこうしてやるねえおい誰が礼をやっちまえ うこうなったら本気でやってやるぜ賢秀おごとき俺の剣でバッと出してやるぜ俺は貴様を生かしておいた自分の甘さを後悔しているその悔いをこの場で立つうわっ今こそお前に北斗神拳の真珠を見せてやるわ ようした

なんで僕があんたを助けなきゃなんないわけ僕はあんたの弟でも何でもないこんな邪魔が入るなんてあんた運がないね <laughs> <laughs> 新しい弟にも見放されたようだなブブ <laughs> てめえの悪運もここまでだぜ今回の一連の騒ぎ話はすべて聞きました 以前のエデンは、コロセウムで罪人たちが戦い、その結果で罪を裁定してきました。ですが、これからのエデンは違います。これから、エデンの統治者である、キサナの名のもとに、あなたたちの罪を、新たなる法に基づき、裁きを下します。共王軍の者たちよ。 ジャギという無法者の悪巧みに乗り、罪なき愛理さんを誘拐した行為は、万死に値する卑劣なもの。ですが、あなた方には生きてもらいます。生きて凶王のもとへと帰り、こう伝えてください。エデンは信仰には屈しない。だが、共に生きる道も捨てないと。 貴様 <laughs> やっぱり僕はついてるてめえついてるとかそんなんじゃねえだろ貴様の恩情なんだと思っていいのですジャグルでもよスフィアシティの力が欲しいのなら奪うのではなく共に正しく分け合う道を模索してもらいたい それが、エデンの代表である私の思いです <laughs> 一件落着だなこれで俺もこの町を離れられる行くのかああジャギをこの手で始末できたからな故郷に戻って愛梨と静かに暮らそうと思う そうか。ケン、お前には世話になった。どこかでまた会おう。ああ、うん。 いい面構えになりおったわなだい